皆さんこんにちは、マッキーです。今日2024年3月10日になるんですが、今上野駅に来ております。はい、でですね、今日はもうサムネイル見て皆さんもう、ね、ご存知だと思いますが、E8 系のですね、試乗運転会ですね、昨日今日と、開催されているようなんですが、そちらのですね、上野駅の出発の様子ですね、皆さんにお届けできればと思います。でちょうどですね、先ほど画面にですね、ちょっと列があったと思うんですが、その列の方がですね、どうもこう試乗会に乗れるということで、いや羨ましいですね。手にはですね、まさにその試乗会参加者のためのですね、多分お土産といいますか特典ですかねを持ってですね、今ちょっと改札、ちょっとあれか、待機場所がちょっとね、また別のところなんですかね、そちらに今向かっていきました。そしてこちらの到着案内を見ているとですね、もうあれですね、多分この13時24分着の列車、こちらがですね、また折り返して、郡山の方に向かっていくということで、おそらくこれは E8 系だと思います。あれもひょっとしたらもうホームにいいのかな、ちょっと行ってみようと思います。こちら今22番線の案内ですね、14時34分発の団体ということで、こちら郡山型の方にあれですね、名乗りを止まっているということで、もういるのかな、ちょっと行ってみようと思います。さあ、そして今地下3階のコンコースのところに降りてきてるんですが、この通り表示が出ております。14時34分発、これ団体ですね、533号の郡山行きと出ております。そして今ホームに降りてきましたが、いました、E8系、私初めて見ます、初めての対面ということで、 E8系、 やっぱ綺麗ですね、新車ですね、まさに。しっかりと警備員の方もいらっしゃいですね、もう安全に皆さんが撮影できるように JR 東日本が配慮しております。いやー感動ですね、新型の新幹線、おそらくもう純然たる新型の新幹線というのはもう多分この先そうそう出ないでしょうからね、もう今のうちにしっかりとこの瞬間をカメラに収めておきたいと思います。こちらはサイドビューですね、ここはグリーン車になるようですね、11号車、そしてこの編成は G2 編成となっております。しかしまだピカピカのボディですね、いやー美しい、新型の新幹線とはこんなに綺麗なもんなんですね、ちょっと私は本当感動しました。まあ、ちょうど12号車の方に来ております。そしてまあホロはこんな感じですね、はい、まあ、もう全周ホロというふうに見ていいのでしょうか。おそらく屋根上ももうピカピカだと思われます。でこちらは12号車の車内になります。これ奥にですね、皆さんよくご覧いただくと、ね、座席がないのがわかるかと思います。そちら見ていただくとですね、奥に座席が見えると思うんですけども、まあ、この通りですね、こちら側は座席がありません。そしてちょっとスラッと見えるかな、見えましたね、しっかりとですね、車椅子の方がそこにこうですね、座れるようにということでスペースが設けられています。まあ、バリアフリーも徹底されている、まさに新型車両らしいなというところでございます。こちらの座席もですね、グラデーションが鮮やかでとても綺麗です。でちょっとまあこのカメラからですね見れないんですが、この車内の床はですね、最上川をイメージしているようです。はい、そういったデザインになっていまして、こちらの座席はですね、ベギマラですね、こう日に当たったベギマラをですねイメージしているということで、まあこの座席もですね、いつか座ってみたいなと思っています。まあでもこの新しいうちに乗りたいですね、せっかくだったらね。やっぱりまあ新型の新幹線ということで、まあ、鉄道ファン以外の方もですね、まあ、興味津々にこう見てしまうんですが、まあそれゆえにですね、どうしてもこう展示ブロックに踏んでしまう方もいらしてですね、その度に、JR 東日本の職員の方がですね、注意喚起をしております。
まあ、皆さんですね、安全に、そして、楽しくね、当日をしましょうということで、私からもお願いできればと思います。こちらは12号車についておりますパンタグラフですね。いや、パンタグラフもピカピカですね。まあ、形状としてはおそらくイーゴ系にのようにやはり近いのかなと思いますが、非常に綺麗です。このわずかの隙間からで分かりづらいと思うんですが、ああいうものに洗面台も見えてますね。デッキの様子はこのような感じになっています。そしてこちらもパンタグラフで、こちら16号車についているパンタグラフです。畳んでいるとこういう感じになるみたいですね。そして先頭17号車はあの通り多くの方が集まっています。今記念撮影をしてらっしゃるんですかね、家族の方が。今早駒がですね、入線してきたんですけども、まあ、今ですとね、このように E5 系とそして E6 系が並結されているというのが一般的になりますけども、これがですね、まあ、今この E6 系が並結されているところが E8 系になる日はもう間もなくということになっております。いや、楽しみですね、どんな並結になるんですかね。今ちょうど上野駅20番線でしょうか、 E3 系が入線してきました。この E3 系と、そして、まあ、この通り上野駅に新旧の山形新幹線が、まあ、止まっているという状況です。そして今扉が開きまして、参加者の方がですね、今乗車しております。デッキの様子は、まあ、先ほどねちょっとドアの隙間から見る形でしたが、こんな感じになっています。いや、羨ましいですね、乗れる方が本当に。まあ、ぜひね、郡山までの旅を楽しんでもらえたらいいなと思います。そして今団体の表示も出ました。この試乗会ですね、ちょっと印象的だったのがですね、お子様の乗車が非常に多いですね。あのお父さんお母さんと一緒に乗るというケースが多いんですが、これはね個人的にやはり大賛成ですね。ぜひですね、もう子供のうちからですね、この鉄道に乗る楽しさ、そして旅の楽しさをですね知ってもらえると、きっとね人生豊かになると思いますし、まあ、ぜひですね、そういう形で多分ね JR 東日本さんもいろいろ考えていると思うので、そういったイベントどんどん開いてほしいなと思います。さあ、いよいよ E8 系が郡山に向けて出発します。が閉まりまして、そしていよいよ発車です。JR 東日本の方も今手を振ってのお見送り。いかがでしたでしょうか。今日は上野駅からですね、 E8 系新幹線の試乗会の出発の様子をお届けしました。デビューまでですね、いよいよあと6日ということで、待ち遠しい方もいらっしゃるかと思います。私も、3月16日東京駅に行こうかなと思ってますので、そこをまた待ち遠しく、日々過ごそうと思います。はい、では、今日の動画は以上になります。ぜひですね、よろしければチャンネル登録、いいね押していただければ幸いです。それではまた別の動画でお会いしましょう。さよなら。